10月の上旬、私の母校である兵庫県立加古川東高等学校、うわ、また降り出した。校長新谷浩一さんを、雨が降り出した。やんどったのに。訪れ、インタビューをさせていただきました。外いるかな。まだ正式な引き渡しが済んでいません。私は2回目。すみませんね、雨の日に。ねえ、ちょっと前まで降ってなかったのに。さっき失礼します。校長です。ちょっと自己紹介ね。学校長の新谷浩一です。伝統ある学校に赴任させていただきまして、本当に感謝しております。また、このような、この度は会館を作っていただきまして、ありがたいなとつくづく思っています。ところでございます。以上です。はい、ありがとうございます。はい、前は前職は教育委員会にいまして、もともと高校の教員なんですけど、はい、その後教育委員会の方で一応長いこと働かせてもらってまして、うん、やっと出れたんです、学校に、はい、ということ、高校の教員、ほらどっかの高校は教員しました、14年間教員しました、はい、ね、教育委員会に行ってから校長ですね。突然に校長ですか、教頭から校長。いやいや、もう突然です、はい、だいたいそんなもんなんですか。人によると思います、はい、私の場合はその20年間おったんですね、教育委員会に。あ、それは長かったから。長いですね。普通はそんなことないんですか。まあ、そうしてもいますけど、長いから、はい、はい、まあ、そんなこともありまして、で20年間おって、次は校長先生させてあげると言っていただきまして、で加古川東高校だったわけです。第一発目が、恐ろしいですね。恐ろしいかどうか恐ろしいですね、はい、分かりませんけど、はいはい、ですね。100周年もね、ございますし。あ、本当やね、はい、そういう意味では、はい、グッドタイミングで、ね。グッドタイミングですかね、はい。私には本当に重たいんですけど、はい。今年の4月から、はい。そうです、4月からです。ですもんね。はい、これもう、はい、秋に、そうですね、今月、はい、26日に、はい、100周年。100周年やもんね。はい、そうです、はい。すごいです。緊張ですよ、緊張。あ、そうですか、はい、ドキドキドキしますね。はい、やっぱりそのこうした会館もそうですし、日々こうやって先輩方とお会いしていると思いが強いですよね。先輩方のその学校に対する思いが、この思いに応えうることができてるかっていうのはずっと甚だ、はい、疑問ですし、一生懸命やるしかないんでと思っています。何を頑張ったらいいんですか。頑張ったら成果となるんです。東高校の子たちが東高校の子らしく成長していく、うん、先輩方の思いを引き継いで自分たちの思いも加えて成長するのが一番いいと思ってますし、先輩方から見てこれは違うやろって思われない程度に新しく成長するのかなと思いますね。ちょっとずつ変えながら、多分自分が変えるというよりは生徒たちがまたね、時代が変わってますから新しいものがあると思うんですよ。その時にその思いも生かしながら新しい要素を加えて、まあ温故知新じゃないですけど、それが一番いいのかなと思っております。はい、東高の良さは今一言で言うと何なんですか。そうですね、まあ、いわゆる校訓がね、一つには自治創造がありますけども、はいはい、自分たちでしていこうとする体育祭も、はいはいはい、文化部の発表会も、あれは伝統ですよね。伝統ですね。そう聞いてます。でやっぱりその企画も自分たちがやって、はいはいはい、普通の体育祭っていうのは先生がマイク持って、はい、並べとか、はい、集合やとか、はい、いうのがありますけど、それは一切ない。お、他の高校はそうなんですか。多くはそうですね。僕はまた中学校ぐらいまではそうであって、はい、高校は今の東高のやり方、うん、もう私の時からそうやからね、はい、だから何年前や、俺が80やからそういう学校もね、増えてはいますけど、でもそうじゃない学校もまあございますし、うん、私も教員時代マイク持って並べとか行ってましたんで、はいはいはい、だからそれがないっていうのは本当にすごいですね。
はい、その父創造というのはずっと生き続いていると思っています。はい、まあ、そんなに私ら深く考えんと自治創造やとは思ってましたけど、外部から見られた時に特にこれはちゃんと生きとんなという、生きてますね、生きてますね。やっぱりその自分たちがバトンをいただいた100年の次のこれをつないでいくという意識がすごくみんなありますね。生徒があります。はいはいはい。でまたたまたまやるけど今、はい、日本の寮もね東高。あ、そうですか。いや、ありがとうございます。それは、全然、まあ先祖の、校長先祖の、はい、あのお力もあるんやろうけど、あの、校区が広がって、まあましたね、はい、優秀なやつがね、明石から。優秀っていうか、まあその、より来たい子は来てますね。わざわざ、その、通学遠いけども来たいって子は来ますからね。それはすごいことだと思いますね。で僕もよく人に言うんやけど、はい、東高そのものが地理的な面で非常にラッキーですよね。まあ、駅から近いので、そうそう、要はその明石からごっつい生徒が来てますけども、はい、電車がありますからね、電車がありますから、はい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 、乗って降りて歩いて来れますんで、はいはい、だからまあ明石からもね来たいと思うところが来れるわけで、その辺西高はちょっとね、距離的にもう3倍ぐらい、ハンディがありますよ ね、はい、行きたいと思った時にそのわざわざその距離を歩いていくまでにちょっと抵抗感があるかもしれないですね。朝のね、はい、1分言ったら大事やもんね。いや、もうそれはやること多いですからね。はい、なんでそこは本当にありがたいと思ってますね。まあ、これは本当に偶然なんですけどね。はい、それと、はい、今の SNH ですか、 SNA 何やったっけ、 SSH です、 SSH、 あ、はいはい、あれも追い風になってほしいね。そうですね、もともとその SSH っていうのはスーパーサイズハイスクールですから、はい、理系に特化した学びなんですね、はい、でもまあそのこの本校に関しては文系の要素も入れながら今やってますんで、そこがやっぱりいいですね。はい、それは文部省も文科省も OK しそうな、文科省がね分離融合っていう国ですよ。文系理系じゃないだろうと今は、はいはい、この融合部分があるじゃないかと、はいはい、で本校はその SSH から入って理系のところをずっとやってたんですけど、学びをその時に、ちょうど STEAM 教育というのが出てきまして、 STEAM っていうのは S がサイエンス、 T がテクノロジーで、E がエンジニアリングで、A がアートなんですね、芸術なんです。で M がマスマティクスですから、そのこのアートが入っていて、リベラルアーツも言いますけど、その文系の要素も入ってくる教育が流行ってきまして、その時にその県教育委員会から指定を受けまして、STEAM 教育の研究校として文系の要素も入れてやろうと、が今生きていますね。ほな、それは全国に何校あるんですか。いや、それをやってる学校はそんな少ないんですよ。うん、いやいや、その県ではね、まずね、3校がそのいわゆる研究事業をしたんですね。うんうんうん、で今は STEAM 学科っていうのは私が県で作っていって、はい、今増えてますけども、まあ、本校その走りでしたんで、でその文系で例えば面白いのはその鹿児川市役所の人に来てもらって、はい、駅前の再開発の準備室があるんですけど、はい、この人と話し合ってですね、はい、どうしたら活性化するかとかっていうのを議論していったりするんですね。そんな大学入試に関係ないって思われますよね。はい、あの当初はやはりそのこれって入試に生きるんかっていう声もやっぱりあったとは聞いてます。ただ実際に結果は伸びてるんですね。ほう、やっぱりその自分で課題を見つけてそれをどうしたら解決できるかってことを考えていくほうってことによって思考の幅も広がりますし、はい、興味関心も広がりますんで、あの結果としてはね、もう伸びてるのが進学実績が面白いところですね。ほう、はい、ほな大学受験のためだけじゃないという、あ今ね本校そのなんですよ、あの、この前はね、中学生の説明会もあったんですけど、はい、その本校はその進学校じゃないっていうか進学校を目指してるわけじゃないと言ってるんです。今ね大学に入ってから伸びる人材を育成してるんだと、興味関心持っていろんな学びの手法を知っていて大学に行ってから伸びていく、生徒作っていくんだって言ってるんですけど、結果が出てるのでそこはすごいなと思いますね。
結果が出とんの分かるんですか？あの、まあ、進学実績とかね、あとその行きたいところに行く生徒が増えてますね。ここに行きたいと言って、はい、それと校長先生ちょっと、はい、違うかもわからんけど、あの、はい、僕も今大学に通ってるんですよね、はいはい、社会人大学、はい、あ、すごいですね、湖南大学のね、あ、はい、そこで教授に言われたんですけど、はい、先生は何の教授ですか言って聞いて、はい、経営学部ですか言って言ったら、はいはい、今宮城さんそんなこと言わないんですよ、はい、言われて、はいはい、学部はの垣根を越えて、そうですね、そうなんですね、はい、もう経営、うん、経済法っていうのはご近所さんですわ。文学部も全然違いますよ。そうですね、近いですね、今 ね法学部もありますし、はいはい、でそれが、まあ、文系ですよね、はいはいはい、この文系と理系の壁さえもちょっと取っ払っていかないと、やっぱり世の中変わっていかないと。今日も最後までご覧いただきありがとうございました。それはあの今日一日が皆様にとって素敵で良い日でありますように。そうですね、あの